そのスピーカーいうのは、はじめユニットはこういう裸だったらこれなんですか？このスピーカーもこのスピーカーもこのスピーカーも同じスピーカーです。で、これは裸のスピーカーで、これは段ボールのを組み立てて、ただガムテープで貼り付けたスピーカー。で、これは当社のタイムドメイン理論に基づいて、スピーカーをきちっとこういうね、うちのスピーカーは他のメーカーさんと違って、スピーカー自身は箱に付けてません。このスタンドに、このグランドアンカーいう重りを介して、スピーカーはこいつに付いてます。で、スピーカーから音をね、こうアンプからの音を変換して鳴らすと、フレームにものすごい振動が伝わる。で、それを直にスピーカーに付けると、スピーカーボックスからも振動が鳴って音が伝わります。だから例えばその振動がどのぐらいの振動か言ったら、これでオルゴールもね、箱につけへんかったらこんな音、シリンダーの音がかすかになってなんとなく聞こえる。だけどこれはテーブルに押さえつけただけだけど、これはこの鍵盤があの振動を箱なりで伝えてる。だからオルゴールもシリンダーを外してしまうと、5000円とかで売ってる箱から外しちゃうとこんな音。だから我々みたいにオーディオメーカーは楽器と違うから、箱鳴りしたらあかんので、箱の振動を止める技術で、それが一般の他のメーカーさんやったら、箱をスピーカーの重しに使って箱にネジ止めしてるから、ここから音も出てくる。これ箱ないとき、聞こえへん、なんか鳴ってんのみたいな。これ紙の箱で、例えば作った、簡単に作ったやつ、一応こんだけ音の違いやね、裸と。こういうものを開発したか、なんで、あえて塗装みたいに四角い箱にスピーカーつけて中に吸音材だけ入れてええやんみたいな発想が、こういう構造を取らんとまともなこんな音が出えへんいう話で、いろんな実験コンサートされるような話も聞いとるんで、あ、そういったこういう使い方やってもおもろいかもわからんなとかな、いうのも現場の実験者がどれだけこのスピーカーを使いこなせるかいう、だから設計者も知らんことを発見する可能性ある。せっかくこうなんかうちのスピーカーを使って何かをやろうというふうに集まってきてくれたみたいなんで、期待してます。
してもらって。